旧アイセル川はドイツとオランダを流れる約8 0トルの長さを有する河川である。アイセル川がライン川と接続するローマ帝国時代以前にはアイセル川の上流部分であったことからオランダではこのように呼ばれている。ローマ帝国時代の掘作によりライン川がアイセル川の流量の多くを供給するようになったがライン川から見ればそのアイセル川へと流れ込む流量は ごくわずかである。また、ライン側以外にもベルケル側やスヒップベーク側から、アイセル側へと水が流れ込んでいる。結局、アイセル側は、ラインマース・ソヘルデデルタを構成する一過線でしかなく、アイセルデルタはごくわずかな地域に見られるのみである。旧アイセル側は、ドイツのルトライン・ベストファーレン州、ボルケン付近に始まり、ベッセルでライン側と合流するかというほど接近し、 その流れを北西に変える。イッセルブルクを越えると、オランダ国境をまたいで、旧アイセル川と呼ばれるようになり、ドゥーティンヘムを経て、ドゥースブルフでアイセル川に合流する。旧アイセル川はかつてライン川の支流であった。かつての旧アイセル川は、現在のそれより南西側を流れていたが、次第に北東方向へとその場所を転じていった。このため、 河川地形を川の南西側に今でも見ることができる。そして、その地域の土壌は洪水によって堆積したものとなっており、一方で川の北側、東側には砂が卓越している。また、川の水は浸水域内の降雨に起源するものも多い。その後、ライン川がドイツで氾濫し、堆積が起こった結果、アイセル川は誕生した。その後、 ローマ帝国時代にライン川との間に水路が掘削されたことにより、その合流地点であるドゥースブルフより上流域や別の河川として扱われるようになり、旧アイセル川と呼ばれるようになり、現在に至っている。ありがとうございます。